ブルースカイ安い居酒屋で飲みの席靴ピカピカのリーマンが靴ピカじゃない後輩なじるピカピカの靴を履いても焼き鳥の味は変わらないランドセルが海外で流行っても履いてる革靴の色や艶だけで一体焼き鳥の何がわかるというのだろう会計士さんピカピカに光る靴の価値を教えていいねなんて欲しくはない早く飲み会帰りたい夜の色の青い空の真下で